はい、用意ね。こちらから失礼します。お待たせしました。ハッピーバースデー。みおちゃんが、ハッピーバースデー。おめでとうございます。はい、よいしょ。あ、やってあげたら。はい、どうぞ。いいよ。ほら、じゃあこうしてあげたらいいんじゃない？はい。
よいしょ。よいしょ。美味しいですか。はい、どうぞ。みんなで食べてね、みんなで。食べ、いや、ダメだよ。みんなで食べるんだよ。じゃあ食べる。なんてくれた？